廃墟になってしまった祖母の家。 DIY 素人の兄弟で再生。廃墟復興を目指して。
がって軽い。一瞬だ。こんぐらいのやつもみんなで必死にそこで撮ったのにねえ、掘り起こしてね。吊るされちゃった。サンドバッグ。マジ一瞬。